고린도전서 16장 15절에서 18절까지입니다. 토바와제고린의 편지 16장 1 5절 18절까지입니다. 제가 봉독하겠습니다. 또독いた리겠습형제들아 스데반의 집은 곧 아가의 첫 열매요 또 성도 섬기기를 작정한 줄을 너희가 아는지라 내가 너희를 보내노니 이 같은 사람들과 또 함께 일하며 수고하는 모든 사람에게 순종하라. 내가 스테바나와 부두나도와 아가이고가 온 것을 기뻐하노니, 그들이 너희 부족한 것을 채워 주었으니라.들이 나와 너희 마음을 시원하게 하였으니, 그러므로 너희는 이런 사람들을 알아주라. 아멘. 아멘. 토론입니다. 오늘 우리 70인 제자들은 단지 교회를 다닌 자가 아니라 교회를 세운 자, 교회를... 사랑하는 자로 부름받았습니다. 오늘 우리들은 7 0의 제자들은 교회를 단지 가용한 것이지 교회를 세우는 것, 교회를 사랑하는 것로서 사들였습니다. 그 보니 되는 사람이 바로 스테파노와 그 집안입니다. 그 모반となる人物가 스테파노와 그의 가족입니다. 이 분들은 유명한 사람들은 아니지만 바울의 편지 속에 영원히 기록된 교회의 일꾼들이었습니다. 彼らは有名な人々ではありませんが、パウルの手紙の中に、永遠に記録されている、教会の働き人でした。それらこそ、私たち70うの弟子たちは常に神様の御前に立って、神様に問いかけなければなりません。は 神様が最も願っておられることは何ですか皆様は常に質問しなければなりません。しせんそして生徒さんたちは福音を確実に知らなければなりません。そしてミッションを確実に握らなければなりません。 ミッションを持つ人は、教会に来るたびに祈り,祈ります。なぜなら、その使命を果たすためには、精霊に満たされ、力を得なければならないからです。ですから、教会の働き人は、まず恵みを受けなければなりません。 そうすればこそ、恵すみがあってこそ、教会にメえることができます。国家のニ、スカ当然コトガディをマス。ココエ国ハンガニ、タニニニヘアリリリルアゲデミン、ココリオテゲゲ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  2番目に私たちの教会に本当に必要なものは何でしょうか神様が教会に必要としておられるものが見えるようになります。るのるますその見,見る目が必要です。関心したいと思いま 関心があれば見えるようになります。セブンチェ、ウリガンデシーヘアルトジャンアルコスンボシミカ。サたちが必ず挑戦すべきことは何でしょうかのを福クイによって次世代を育てなければなりません。フクによって次世代を育てなければなりません。フクイによって次世代を育てなければなりま病ん。を福音によって癒す必要があります。 ポゴンモトをインのチンセゲルポミンゾ世界ゲポゴに挑戦しなければなりません。本文ンカオマダミティーナイセカイオミティ、セカイフクイン本文チョーセンシナケレバーナリマセン。モノルマスンデリアスミラー。オシミイセシバロイン

世リエウンシタウンセデー、今、皆様の家庭の初歩となっていれば、教会のリーダーシップ、そして、第一世代でありなら、あなた方の献身は、実際へとつながっていきます。ュ。ウリエウンシニ、タウンセデー、キバニテンゴシンダ。ウタシナノ、ケンシンガ、シギノセダ 何故やらしよ自と、何故やらしようと、何故やらしようと、何しようと、何故やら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 しようと、な故やらしようと、何故やらしようと、何 두 번째 작정된 생김입니다. 이와스 결의 사리다카에스 스테파나 집은 감정적인 충동이 아닌 작정된 결단으로 숨겼습니다. 스테파나의 일가정 감정적인 이 결의했습니다. 리더는 자발성과 지속성의 생김이 필요합니다. リーダーには自発性と自足性が求められます。感情決断すそれは感情ではなく信仰による決断が必要です。私が教会に使います。この働きを責任持って担います。という決断が教会を強くします。 응、 このような決断にするとき、神様は答えてくださいますうねろん、ちい、ろじしる、くは皆様の決断が、恵み、深い、定められた、使いいなるように、祈ります。のなえさんぎむん、しんが、いたらたらわたくはみしん 自分の使いは、決意された、献身でしょうかそれとも、状況に流されているのでしょうかみちメダル、ハニマペ、ネガ、カムダル、プチテンツンギミン、ツン毎週、毎月、神様の御前で、自分が担うべき具体的な使いの分野は何でしょうかてて、サイゲ、ウイン、フォンジャ 三番目は、働きを支える支援者でした。コリン,トン16章17第一コリント16章の1ュ節を見ると、ステファナはパウロや同僚者たちは教会に必要なものを満たすものでした。ステファナーはパウルとトンイチ ステファナはパウロや同路者たちに必要なものを満たすものでした。お会社や働きたち,にたちの必要なものを補うようにと献身されました。彼は物質的にも祈りにおいても心と関心を持って使えるものでした。 교회 중직자는 단지 일꾼이 아니라 사悪을 가능하게 만드는 論는 자입니다. 교회의 単なる働き手ではなく働きを可能にする支援者です最良期中卒程度 되도록 度사度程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  私は教会のリーダーや働き人を支えている人でしょうか。私の祈り、物質、心と関心が捧げられるのです。4番目に、心を爽やかにする人々でした。 のの章でまいしおあす。ステファノの一家は第一コリント16章の18節を見ると、私とあなた方を元気づけてくれたのですと記されています。ステファノの家は、もにいる人の心を爽やかにしました。 교회에 되는 분위기를 살리는 사람 교회를 교회는 연약한 사람들이 모이는 사람들이 모이는 곳이기 때문에 서로에게 위로와 용기를 주는 사람이어야 합니다. 교회의 리더와 교회의 분위기를 이かす 히토레나케레바 나리마센. 교회는 여하사오모타 히토비토가 아츠마루 타메 타가이니 나구사메토 유키오 아타에 모노데 베키스 불평이 아닌 격려로 비판이 아닌 중보기도로 不満ではなく励ましを、批判ではなく取りなしの祈りを実際的に祈る霊的な戦士とならなければなりませんここで私たちは質問を投げかけなければなりませんウ、レイテキナ、センシト、ナナナケルバナリマセン。ウィソ 私は、出会う人の心を爽やかにする人でしょうか,답답하하かそれとも、重く息苦しくさせている人になっていませんか私たち教会の生徒さんたちは、出会う人々の心を爽やかにする人にならなければなりません。

パウロの心を爽やかにし、教会の模範となり、神様の記録に残りました。2た二番です。私の,教会,の教会に対する愛はどうなのでしょうか、振り返ってみなければなりません。 누군가가 교회 문을 일찍 열고 환기를 시켰고 누군가가 교회 청소를 했고 누군가 가 화장실 청소를 했고 누군가가 정식을 준비했습니다. 다리카가 교회의 도어를 빠르게 펴게 환경을 시켰다. 다리카가 교회를 청소하고 다리카가 토장실을 청소하고 다리카가 점심을 준비했습니다. 이런 헌신들이 모여서 교회 의 사랑이 이루어지는 것입니다. こうした検診が集まって、教会の愛、教会に対する愛が成り立っているのです。今、今の教会に必要な,必要なものことに、私はどのように献身しているでしょうかんを、 爽やかにするために何を実践すべきでしょうかどの分野で奉仕すべきでしょうか教会に足りないもの、必要なものは何でしょうか小さなことでも一つずつ決断をしていくことです。 会長やチーム長である場合はチームの人々のために心を込めて祈ることです。そのような祈りをされるとき、神様が関心を持たれます。 今こそ、共に集まって、教会のために祈る七十人が立ち上がらなければなりません。皆様は、教会に早く来て、チームごとに祈り、教会に献身されることを願います。A メールを待ち受け、チームごとに、 礼拝後もチームごとに祈ってくださることを願います。これこそがセファナのように教会を愛する献身です。以上でメッセージを終わります。祈りをいたします。父なる神様感謝します。 교회를 섬기고 성도를 섬기기를 작정하게 하옵소서. 교회에 것을 신되니 믿음과 희생과 헌신의 본이 되게 하옵소서. 신생신의모 세게 교회의 필요를 결단하게 하여 하나님의 몸인 교회가 든든히 세워지게 하옵소서. 教会の必要に応える決断を与え、キリストの体である教会がしっかりと立てられますように。イエ,イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。エ主の祈りをもって礼拝を終わりたいと思います。 하늘에 계신 우리 아버지여, 이름이 그를 기여이신을 받으시오며, 나라가 이모시오며, 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이, 땅에서도 이루어지이다. 오늘날 우리에게 일용할 양식을 주옵시고, 우리가 우리에게 죄주자를 사유 주는 것 같이, 우리 죄를 사여 주옵시고, 그를 시험에 들게 이시옵고 다만 아에서 구하시옵소서. 대개 나라와 군사와 영광이 아버지께 영원히 사옵나이. 아멘, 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 감사아 수고하셨습니다 감사합니다.